あるか。ごめんなさい。待ってあれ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 マジくっそびっくりした。ごめん、今喋ろうとした瞬間にくしゃみ出ちゃった今。リリさんのくしゃみマジで好き。なんか唐突すぎて今何も防げなかった。でもリさんのくしゃみいつも結構同じな気すんだけど。え、本当ですか？うん割とあ、じゃあよかった。いいの、まあいい。うちは好き。うちは結構好き。いや、すいません、本当に。趣味豪快な方がいいよ。豪快な方がいい。だって人笑いも起きるし、可愛いくしゃみとかだったらそう人笑いも起きないからね。いらん。もうのがいいんだよ。今風吹いたもん。うちらも。すいません、すいません。めちゃくちゃいい。そっちの方が。そっか。